突っ張りはこれ熱いかも。下パネ今衝動した。そういう演出か。そういう演出。ステカセキングキャラクターもなんかコミカルで可愛いよね、敵キャラでも。ステカセキングありがとう、応援してます、頑張ってくださいね、ありがとう。赤いな、赤いな、ちょっとチャンスかもしれん。さっき赤くなかったから。これウルフマン腕が鳴るわいね。でもどう考えてもさ、ウォーズマンって敵キャラにしか見えないんだけど。正義超人テリーマンはわかる。テリーマンは、こいつもちょっと敵キャラ感あるよな。